はい、それでは本日もやっていきましょう。熊田先生をいたぶるゲーム、違うちゅう。ジローがあのガスでやられたとしても、なぜ指から生産反応が出たかじゃ。いや、ジローの死因についてはこの目、君は一刻も早く。先生、怪しの勝つ様について聞きたいんですけど。しびれていたんじゃが、お前さん、誰から勝つとの名前を聞いたんじゃ。実は崖の上で勝つとさんの恋人だという藤宮由紀子という人に会ったんです。何でその人は美人じゃったか。そこかい。ねえ、綺麗な人でしたよ。何かご存知なんですか。いや、綺麗な人なら一度会ってみたいと思ったんじゃ。お主はシティハンターですか。そうですか。ユリさんが安心して怪しの家の後継者になれるようにこの熊田は頑張るんじゃ。次郎さんが亡くなったあと、あの裏山で2つの人影を目撃されていたんです。話によれば一人は意識がなかったようで、もう一方の人に引きずられるようにしていたそうです。目撃者は蘇ったキクさんと、そのキクさんに殺された二郎さんだというんですが。何をバカだ。死んだもんがいちいち蘇るなら病院など不要じゃ。同窓の場合だったら正直よくあることだったらしいですけどね。しかし、何者かに殺された二郎が運ばれるところを目撃したのかもしれん。事件はかなり厄介なものになりそうじゃの。明神駅駅前。呼んでもわしらは見た。もはや間違いない。ちょっと聞いてくださいよ。は一体何を見たんでしょうね。まあ一人があれ見たっていうのは見間違いってこともありますけれども、全員見てるんだったら。ゆんべの12時頃、キクさんが崖の方に歩いて行くのをわしははっきり見たんじゃ。あゆんべの12時頃、崖の方に歩いて行くのはわしははっきり見たんじゃ。怪しろ家はの、ゆんべもわしもはや間違いない。キクさんじゃ。よみがえったのじゃ。キクさんはよみがえったのじゃ。怪しろ家のたたりじゃ。そんなことを言っとる場合じゃね。また逃がすか。あんた、もう聞かんでくだされ。まだキクさんのことで騒いでるんですね。そうなんですけど、今度もまた村人たちがキクさんを見たっていう時間と場所が妙に一致しているんですよ。やっぱり村の人たちは、さあ、時間と場所。
じゃあさっさと不安をもっと募らせてあげましょう。闇あれ逃げてかない。医者としての知性がにじみ出て、うん、アキラは言った。次郎の免許証がどうしたんじゃ。事件が解決したらわしがもらうということで問題ないだろう。他に何か気づいたことはありませんか。特にないが、ところでさっき言っとったユキコという、いつでもってわけじゃありません。だいたい5時ぐらいに来るようです。ということは今ぐらいじゃな。え、そろそろ崖に。本当に行くんですか。医者が言うと本当に見えてきた。はあ、熊田先生に強引に連れてこられたものの、崖の上に人影はない。どこにおるんじゃその美人は。今日は姿が見えないみたいですね。呼んでも現れるわけないし、やめておこう。そう言わんと来い。僕がですか。やだな。ゆきこさん。おらんじゃないか。知りませんよ。会うまで帰ら。あれな。この辺りの草がやたらと踏みつけられている。そういえばところどころ、ハイヒールが一つ落ちてる。一応持っておこう。ん？そりゃハイヒールか。誰かの落とし物かの。わかりません。気になったので一応持っておこうと思いまして。いや、だから無駄ですって。もう一回。誰の姿も見えませんよ。何と言われようと、会うまで帰らんからな。
じゃそれは。この辺りによくいる老人です。ユキコさんについて教えてくれたのも平吉さんなんですよ。男は呼ばんで。男は呼ばんで。わかりましたよ。特に変わったところはないな。もう一回。レンジャー、美人がおったんか。こんなことしてる場合じゃないな。この先生、僕ちょっと駅に行ってきます。ん、わしはここに残るぞ。相変わらず村の人たちがキクさんの姿を見たと言って騒いでる。わしらは見たんじゃ。いや、今日はいつも以上に騒がしいな。ゆんべもわしら見た。もはや間違い。ひどく怯えてる。なんとも言えない重苦しい空気が漂ってる。噂しか聞きませんねっていう。さあ、村の人、いやー村の人に聞い、特にや、これが。信じられない性格ですね。そんなことは、そんなことよりこっちが聞きたいわい。今日はいい天気じゃ。どれ、潮風にでも当たってくるか。
どこか行ってしまった。まったく先生は自由だな。先生はどこか行ってしまった。僕以外の人の気配なんて。なんでも無駄だろ。先生なあ、ずいぶん向こうまで行っちゃった。こんなことしてる場合じゃないな。そばには誰もいない。特に変わったところはないな。なんとも言えない重苦しい空気が漂っている。はい。ゆんべのもうあんたよみがえったのじ。先生、まだ潮風が当たってるのかな。下の海面まで25メートルぐらいだし、落ちたら無事じゃ済まないな。静かな海だ。特に気になるものはないな。先生はどこかへ行ってしまった。僕以外の人の気配はない。呼んでも無駄だろう。これは取れそうにないな。そばには誰もいない。人液か。呼んでも、もはやわしらは見た。はい。気がついたことは。ユキコさんのことかな。いや、本当に綺麗な方ですよね。つい見とれてしまいますよ。今の私にはあの人の顔を見られるのが唯一の救いです。なのに
今日はまだ来ないんです。なんだ、今日はまだユキコさんは来てなかったのか。村の人、ユキコさんは今日は来てなかったんだな。ここで待っていても無駄かな。そういえば熊田先生どこにいるんだろう。先生、今日はユキコさん来てないんですって。帰りましょう。聞こえないのかな、海の方ばかり見てこっちを向かない。先生があんなところに、危ないな。先生、危ないですよ。どうしたんだろう、海を見つめたまま動かない。さっきから何見てるんですか先生。大変じゃ、海に女が浮かんだる。なんです、どこです。駆けつけた警察は女性の死体をすぐさま引き上げた。それは物を言わぬ春日篤斗の変わり果てた姿だった。宇中みたいだ。怪しろ家は一体どうなっとるんじゃ。君、わしは怪しろ家へ行って善蔵に話してくるわい。わかりました。とりあえず鑑識に声を。すみません、少し質問してもよろしいでしょうか。なんだ、君は関係者かい。ああ、熊田さんの助手っていうのは君だな。まあ少しな。考察だ、喉元にあざがついていたよ。昨夜の12時頃だろう。された後、海へ突き落とされたようだ。熊田さんの助手ともなれば死体読みとも平気なんだね。まあ医者ではないけれども、似たようなもん。他に何か気づいたことありますか。ここは自殺の名所と言われるだけあって、めったに死体は上がらないんだが、たまたま流れ着いた材木に引っかかったんだ。仏さんにとってせめてものを救いなんじゃないかな。ここはめったに。遺体を調べてみたいのですが。素人が調べていいわけないだろう。警察がすでに調べたこと以外何も見つからんよ。これちゃんとなってるな。遺体と死体の違いって身元が分かってるのが確か遺体だったはずです。考察だ。熊田さんの助手ともなれば。熊田先生は怪しろ家に向かったはずだ。辺りは野獣までいっぱいだ。ここでもみんなキクさんを見たという噂ばかりしてる。なんとかお願いできないんでしょうか。仮に熊田さんの助手だとしても、ダメなものはダメ。あ、いや、どこかで見た顔だと思ったら、君は宇都宮探偵事務所の探偵君じゃないか。こんなところで助手をしてるんだね。よし、お手並み拝見といこうか。自分で調べてみていいよ。でも、ありがとうございます。首を絞められた後、
から突き落とされたようだね。無残なことだ。首を絞められる。本当だ。くっきりとあざが残ってる。何も握られてないな。そこはおかしなところはな。そこは。そこはおかしなところは。靴が片方ない。じゃあ僕が崖の上で見つけたハイヒールは、これ崖の上に落ちていましたよ。ありがとう。預からせてもらうよ。そんなところを。そうそう、爪のあたりをよく調べなくちゃ。何かを激しく引っかいたような跡がある。何？本当かね？ちょっと待ってくれ。すぐに調べるから。お、台車の爪の間から人間の皮膚の一部が検出されたぞ。どうやら襲われた時、犯人を引っかいたようだ。さすがだな。いや、恐れ入ったよ。死体を調べるのはもうこれくらいでいいかな。はい、十名です。ありがとうございました。見たこともない人間も集まってるが、顔に傷のある男がいる。できたばかりの傷のようだ。話を聞かなければ。すみません、そこの方。わしに何か用か？その傷はどうしたんですか？ここで発見された女性の遺体には、襲われた際に相手を引っかいた形跡がありました。つまり犯人には引っかき傷があるはずなんです。とんでもない。わしじゃない、信じてくれ。実は昨夜遅くまで飲み歩いていて、母ちゃんと喧嘩したら、その時引っかかれてしもうたんじゃ。こんな村に飲み歩くような場所があるか？母ちゃん怖いんじゃ。なんだ、ここの母ちゃんはまっこと恐ろしいからの。ところでの、その晩わしは見てしもうたんじゃ。女が歩いとったの。わしはてっきりキクさんじゃと思うて逃げ出そうとしたんじゃが、腰が抜けて動けんかった。で、よく見たら、その死体の女だったんじゃ。で、その女の後をつけるように男が歩いとった。あれは確か林野家に時々出入りしとる男じゃった。林野家に出入りする男と言えば、すでに亡くなってる幹事さん、次郎さん、行方不明の明、そして他には、その男というのは、もしや。ついに暑ささんまで、この家に関わる人々が次々に。あの、前蔵さん。いや、放心状態にもなるわ。熊田先生より伺いました。あずさ様が亡くなられたと。はあ、そんなあずさ様まで。昨夜の11時頃、やっと戻られたあずさ様をもっと強くお引き止めすればよかった。
昨夜の11時頃。もはや実はゆりさんはすでに。なんということだ。もうこれで怪しろけはおしまいだ。しかしゆりさんには子供がいたんです。ゆり様にお子様が。ただしその子供は行方不明なんですか。安心してください。その子は僕が必ず。もはや全てのことがどうでもいいように思えます。諦めちゃったよ善蔵さん。金さんは実家に帰ってるんだったな。もはや全て。メモと鉛筆が用意されてる。電話しながらメモを取るためのものだろう。メモを取るなら自分の手帳にしよう。善蔵さん、僕は希望を捨ててしまった依頼人の調査を続けることはできません。残念ですが、これで失礼します。お待ちください。私はどうかしておりました。何卒。そう言っていただけると思ってました。善蔵さん、申し訳ございませんでした。誠にお恥ずかしい限りです。あずさ様をお引き止めしなかったことは強く後悔しております。昨夜あずささんこちらに戻られたんですよね。何か気になるところはありませんでしたか。昨夜あずさ様再び出かけられるまでどうなったかと電話で話しておられました。何か激しく言い争っておられた様子でしたよ。言い争って。その相手は一体誰なんでしょう。さあそこまでは。何も書かれていないようだ。メモを取るな。メモ。だったらもしかしたら。
何も書かれていないようだが、強く書かれた部分がへこんでる。そうだ、この鉛筆でこすってみればなんとか読めるぞ。なになに、うなかみの崖、11時半、アキラとは関係ない、まもなく遺産の分配、ユリの子供見つかった。これは昨夜あずささんとの電話の相手はうなかみの崖で会うことになったんだ。その相手とはアキラが会っていたという人物可能性も、さらにユリさんの子供を見つけたとは、それは一体。電話が怪しろでございます。熊田先生がおよ、わかりました、行きましょう。まずは待ってください、あかねさん、どうか話を聞いてください。話すことなんてありません。知らん。この手鏡はあなたがキクさんの棺の中に入れたものですよね。嘘、これがどうしてここに。そんなやめてください。あかねさん
姉さん、落ち着いてください。でも、その手鏡は確かに私が奥様の懐に。だから、この手鏡がどうして墓の外にあるのか、必ず理由があります。任せてください、僕はこれでも探偵ですから。だから茜さん、知ってることを全て話してください。申し訳ありませんでした。キク様を殺したのはこの私なんです。実はキク様はタバコをやめておられなかったんです。タバコは私がいつも買っていました。お止めしたんですが、一服つけないと眠れない、そう言われて断りきれず、このことは遺言書作成に見えた神田先生にもこぼしておられました。あの晩も奥様はいつものようにキセルに火をつけられ、間もなく発作を起こされたようでした。ちょっと待て、ってことはキセルってことは、あの紙巻きタバコじゃないよな。こんなところでそんな高級なもんって売られてるんか。あの焦げ跡はその時できたものです。じゃあタバコ入れはあなたが。はい、奥様がこと切れているのを発見した私はとっさにキセルとタバコ入れを隠しました。そしてその後ですぐ善蔵さんを呼んだんです。申し訳ありませんでした。バカモン、キクさんの心臓はそんなことで止まってしまうものか。この熊田が保証してやる。決してお前のせいじゃない。じゃあかな、もう泣くな。屋敷で休んどれ。ずっとこれをずっと誰にも言えず、自分に抱え込んでたんだよな。もうそっとしておいてやろうや。私は茜についておいてやりたいのですが。この二人の間に相合い傘ができるか、ボケ。そうしてあげてください。ありがとうございます。それでは失礼いたします。本当にすみませんでした。やれやれ、驚かされたわい。白毛の子、キクさんにしても禁煙中だったアズサにしても、タバコの好きなやつばかりじゃの。解剖結果を聞いた時、警察が言っとったが、幹事も次郎もかなりのヘビースモーカーだったようで、肺が真っ黒じゃったそうじゃ。そうなんですよね。実際のところタバコに含まれるニコチンは時間が経つとニコチンからコチニンに変化するんですけれども、それに含まれているタールはさすがに
変化はしませんので。ユリさんが安心して戻ってこられるように名探偵熊田がこの難事件を解決に導くのじゃ。先生、隠すつもりはなかったんですが。待てよ、シアン化水素は確かある薬品に反応させた生酸化合物に熱を加えると発生するんだったな。熱を加える、そうか、これだ先生、これですよ。二郎さんの指についた生酸とシアン化合物を結びつけるものは。木から出てるこれしかないわな、タバスコですよ、こら。タバコですよ。なるほど、生産入りのタバコに火をつけるとガスが発生する。それを吸い込んだものは、そうか、タバコから染み出した生産が二郎の指についたわけじゃな。多分次郎さんは青酸タバコで殺された後、自殺のように偽装されたんでしょう。幹事さんもあらかじめこの方法で殺しておけば、銅像まで運んだ後ナイフを突き立てることくらい簡単です。ただ禁煙中のあずささんだけにはこの方法は使えなかった。だからあずささんは、もしやキクさんもこの方法で。君、これは神楽寺へ行かにはならんな。先生、急ぎましょう。申し訳ありません。でも一刻も早く確認すべきことがあるんです。僕と熊田先生は原神さんに事の全てを話した。原神さん、今よもうキクさんの警察にキクさんの遺体を調べてもらえば、次回可決の糸口がつかめるかもしれないんですよ。しかしの、村の人たちは何かを見たという噂、そしてあの見つかるはずのない手鏡にしても妙なことが続きすぎてると思いませんか。
しのやっぱり。ここに眠っているキクさんもタバコ殺人の最初の犠牲者かもしれないんです。しかしの、しかやっぱり、ここまで来たらこの原神さんを逮捕するぞって脅してもいいんじゃないか。伝説のようにキクさんが蘇ったなんてありえない。それは原神さんもおっしゃっていたでしょう。分かってください。これ以上犯人を野放しにできないんです。よし分かった。確かに君の言う通りじゃ。今すぐ警察を呼ぶか。決まりじゃな。君、警察に電話じゃ。散々の数々の謎を秘めた怪しろキクの姿が今まさに僕たちの目の前に現れようとしている。男の下、キクさんの遺体じゃない。どういうことじゃ。この男は一体。これは怪しろ明だ。こんなところで死んでいたとは。明すでに死んでいたのか。撲殺だな。墓のてっぺんに乗っている牛で後ろからやられたようだ。血の跡はその時ついたんだ。それから犯人を泳がせるために死体が見つかったことは報道しないことに決定したからね。わかりました。この段階ではまだはっきり言えないが、死亡したのはキクという人よりも後だろうね。そりゃそうだろうな。ここに埋められて随分経つようだ。腐敗がひどい。それよりも君の言った通り、ガイシャのポケットから生産反応のある刻みタバコがわずかだが出てきたよ。やっぱ刻みタバコか。間違いない。これは怪しろアキラだ。まさかこんなところで死んでいたとは。いや、これは意外じゃった。ここに。おい、こりゃどう見てもカンジより先に死んだらさ。医者はすげえな。そんなことわかるんだ。じゃあカンジさんを殺したのはアキラじゃなかったんだ。原神さんは警察と話してるようだ。こりゃどう見ても警察の
段階ではまだはっきり言えないが、死亡したのは死因は撲殺だ。それから犯人も間違いない。君の言った通り、熊田先生は鑑識の人と話してるみたいだ。原神さんは警察と話してるようだ。医者ってすげえな。いや、死んだ順番をパッと見でわかるんだもんな。掘り返した墓を照らしてる。しかしやっぱ結構時間が経ってると、時間というかリメイクだと結構いろんなところが変わってんな。ファミコン版だとそのまんま埋められてましたからね。じゃあとりあえずここまでにしておきたいと思います。となんか7章と6章がめちゃくちゃ早かったため8章がめちゃくちゃ長いように思いますね。それでは失礼します。